ですね、今、日本中、なんかすごく早くしてるんだよ。ある意味ね、今、日本中がね、ちょっと悪い例に取りつかれてると思うんですね。それは恐れの例です。コロナウイルスがね、広がっていくという中で、みんな不安と恐れですね、持っています。そのですね、恐れと不安、健全な意味でですね、恐れて、例えばしっかりと予防するとか、気をつけるとかね、そういうことで行動してくださったらいいんですけどもね、過剰な恐れにとらわれるとね、危険ですね。ですから、過剰な恐れにとらわれていないかどうかですね、今日のね、しっかりと今日のメッセージ、まるでそういうタイムリーなメッセージなんですよ。その場所にね、ちょうどふさわしい具合でね、当たっている箇所なんですね。だからそんなわけですから、神様はですね、私たちに正しい意味でですね、自己防衛をしなさい。しかし、過剰に恐れてはいけませんよというふうにですね、メッセージをしておられるような気がしますね。そういうわけで、今日の聖書の箇所は、使徒行伝の21章です。使徒行伝の21章の1節から16節です。ご一緒にそこを見ていきたいと思います。私はマスクをね、すると喋りにくくなっちゃうので、マスクを取って。でも皆さんマスクはね、実はマスクしたからね、ウイルスの感染を予防できるということではないですね。だから実際にはマスクの効用は、私たちが例えば咳をしたりしたときに唾が飛んだりするんですね。それから防ぐ役割ですね。ですから咳が別に出ないという人は無理にマスクしていなくても大丈夫ですね。ただ咳が出るときのためのですね、念のためということで、マスクしてくださればいいということですね。はい、それでは、使徒の働き21章の御言葉をご一緒に見ていきたいと思います。では順番にですね、読んでいきましょう。では交互にということで、男性と女性交互にということで読んでいきたいと思います。では男性からいいですか。はい。私たちは彼らと別れて出版し、コスに直行し、翌日ロドスに着き、そこからパタラに渡った。そこにはフェニキア行きの船があったので、それに乗って出版した。やがてキプロスが見えてきたが、それを左にしてシリアに向かって航海を続け、ツロに上陸した。ここでうなぎを下ろすことになっていたからである。私たちは弟子たちを見つけ出して、そこに7日間滞在した。彼らは御霊に示されてエルサレムに登らぬようにとしきりにパウロに忠告した。しかし滞在の日数が尽きると、私たちはそこを出て旅を続けることにした。彼らは皆妻や子供も一緒に町れ外れまで私たちを送ってきた。そして共に海岸にひざまずいて祈ってから、私たちは互いに別れを告げた。それから私たちは船に乗り込み、彼らは家へ帰っていった。私たちはツロからの航海を終えてトレマイに着いた。そこの兄弟たちに挨拶をして彼らのところに一日滞在した。翌日そこを立ってカイザリアに着き、その7人の一人である伝道者ピリポの家に入ってそこに滞在した。この人には預言する4人の未婚の娘がいた。幾日かそこに滞在していると、アガボという預言者がユダヤから下ってきた。彼は私たちのところに来て、パウロの帯を取り、自分の両手と両足を縛って、この帯の持ち主はエルサレムでユダヤ人にこんな風に縛られ、異邦人の手に渡されると聖霊がお告げになっていますと言った。私たちはこれを聞いて、土地の人たちと一緒になってパウロにエルサレムには乗らないように頼んだ。するとパウロはあなた方が泣いたり心をくじいたりして一体何をしているか。私はイエスの皆のためならエルサレムで縛られることばかりでなく死ぬことさえも覚悟していますと答えた。彼らは生き入れようとしないので、私たちは死の御心のままに届いて黙ってしまった。こうして数日経つと、私たちは旅支度をしてエルサレムに登った。カイ
ザリアの弟子たちも幾人か私たちと同行して古くからの弟子であるキプロス人マナソンのところに案内してくれた。私たちはそこに泊まることになっていたのである。はい、以上の箇所ですね。前回、パウロはミレトでですね、エペソの長老たちを招いて、決別の説教をしました。そして長老たちがですね、3つのことに気をつけて、しっかり牧会するように、エペソの教会をしっかりとですね、面倒見るようにということを言い残しました。そして、彼が今度言ったところ、それはエルサレムであるということであります。神様はですね、パウロにエルサレムに行きなさいと聖霊の導きを与えておられました。で、第二次伝道教はですね、これでエルサレムに登って、終わると、そういうことであったわけですけども、エルサレムにですね、行って、そしてその次ですね、その後、彼にはローマへの道がですね、実は開いていくわけなんですけども、そういう重要なですね、旅の転換点というのがエルサレムであるわけなんですけどね、神様はエルサレムからさらにローマへとパウロを導くという中にあってですね、エルサレムへ向かいました。でもそのエルサレムに向かって聖霊の導きがあるわけなんですけど、でも同時にですね、その中にあってですね、神様がすでにパウロに対してですね、それと並行して一つの予言を与えておりました。でそれが何かというと、エルサレムでですね、あなたは重大な問題にですね、巻き込まれる。あなたに、縄目が待っている。苦しみと縄目が待っている。そのように、予言していました。でそのことがですね、先週のところでのですね、エペソの長老たちに言った言葉の中にも含まれているんですね。ですからちょっとここを読みましょう。20章の22節からですね。今私は心を縛られてエルサレムに登る途中です。そこで私にどんなことが起こるのか分かりません。ただ分かっているのは、聖霊がどの町でも私にはっきりと明かしされて、縄目と苦しみが私を待っていると言われることです。このように言ってるんですね。実は神様はですね、聖霊様はパウロにですね、エルサレムに行きなさい。あなたのですね、今度は目的地はエルサレムです。でそこからそのさらに先へということも実は示されていたようですが、しかしエルサレムに行くということとですね、そこに縄目と苦しみを待っているということも実は予言していたわけなんですね。でそういう2つのですね、神様からの予言を持ってですね、エルサレムに向かおうとしていたわけですね。で、その彼がですね、21章の1節からはさらに、ミレトから今度は船に乗ってですね、先へ進みました。そして、フェニキア行きの船に乗って、そしてキプロス島のですね、右側を通って、そしてシリア、そしてシリアのツロというところに上陸するわけですね。でそのツロで、少し、また船を待ちながらそこでさらに、エルサレムへの準備をしていくということだったんですが、そのツロのですね、兄弟姉妹たちのところに7日間滞在したというのが第1のところ、4節ですね。でこの4節、私たちは弟子たちを見つけ出してそこに7日間滞在した。彼らは御霊に示されてエルサレムに登らぬようにとしきりにパウロに忠告したと書かれています。パウロがツロのですね、兄弟姉妹たちと交わったんですが、その中でですね、その兄弟姉妹たちの中に予言が与えられたんですね。それが彼らは御霊に示されたというふうに書いてありますので、やはりパウロはですね、このエルサレムに行ってまた苦しみに遭う、なんか問題に非常に深刻なですね、トラブルに巻き込まれるということを御霊に示されたということのようですね。なので、ツロの兄弟姉妹たちはそれを示されたので、パウロにですね、忠告したい、エルサレムに行かないように忠告したというわけなんですね。ですけども、その忠告に対して、パウロは耳を傾けたわけではありませんでした。それはそれとして聞きながら、しかしさらにですね、旅を続けました。港をですね、別れを告げてから、彼らはさらにですね、今度はツロから航海を終えてトレマイに着いた。それからさらに翌日後を経ってカイザリアに着いた。ツロからカイザリアですね、これは多分陸路だと思いますが、
カイザリアというところまで行ったというわけです。でそのカイザリアにはですね、実は有名な伝道者ピリポの家があったんですね。このピリポはですね、7人の最初の執事の中の一人ですね。でピリポは素晴らしい、活躍をした人ですね。エチオピアの海岸に、伝道したんですね。エチオピア伝道の突破口を開いた人と言われていますね。そのピリポの家が教会になっていたわけですね。で、そこに今度は滞在しました。そしてその滞在したそのところにですね、ピリポの娘たちがいた。預言する4人の未婚の娘がいた、ね。預言の賜物を与えられた4人の娘がいたというわけですね。でこの4人の娘たちにも多分、預言が多分与えられただろうと思われますね。そしてさらにですね、もう一つですね、重要な預言がその次にさらに、与えられてきます。翌日、幾日かそこに滞在していると、アガボという預言者がユダヤから下ってきたと書いています。アガボという預言者、実はこのアガボという預言者はですね、各地の方を見ますと、使徒言の11章のところのですね、18節ですね。使徒言の11章の18節、ちょっと見てみましょうか。11章のですね、28節ですね。その中の一人でアガボという人が立って世界中に大飢饉が起こると御霊によって預言したが、果たしてそれがクラウデオの治世に起こったというふうに書かれていますね。実はここでアガボという預言者が出てきていますね。で、この預言者は非常に信頼性の高い、彼の預言はですね、非常に信頼性の高い預言だということで、預言者として敬われていた特別な人ですね。その特別な預言の賜物を与えられているアガボがですね、このピリポのところに、来ましたというわけですね。そして、そのアガボにも実は預言が与えられたというわけなんですね。それが11節ですね。彼は私たちのところに来てパウロの帯を取り、自分の両手と両足を縛って、この帯の持ち主はエルサレムでユダヤ人にこんな風に縛られ、異邦人の手に渡されると聖霊がお告げになっていますと言ったと書いていますね。アガボに与えられた預言はさらに詳細な預言、詳しい預言ですね。パウロがエルサレムで捕まってしまうと、ね、そして、ユダヤ人に縛られて、そして、非常に命の危険にさらされる、そしてその後ですね、異邦人の手に渡されるというふうに預言がされているんですね。でこのアガボの預言はね、見事に実はこの後を見ますとね、当たっています。エルサレムでですね、パウロは実際に宮で捕まってしまうんですね。ユダヤ人たち捕まってですね、殺されそうになっちゃうんですね。で殺されそうになっちゃうんですけど、すぐにですね、異邦人の百人隊長ですね、ローマのですね隊長が来てですね、パウロをですね、そのユダヤ人から救い出してということが起こるんですね。それこの先を見ますとね分かりますけど、そういうことが起こったことが書かれてあります。まさに、パウロアガボの預言した通りにことになったんですね。そういうですね、預言がここに与えられました。のでこのアガボの預言を聞いてね、やはりですね、とてもですねパウロと一緒にいた一行ですね、はやはりちょっとどうしてもですね不安になったんでしょうね。やっぱり実はパウロの預言をですね聞いて、実は多くの人が実は不安になったということだというふうに思いますね。で、そういうわけなので、12節を見ますとね、こう書いてます。私たちはこれを聞いて土地の人たちと一緒になってパウロにエルサレムには登らないように頼んだとこういうふうにあります。でここで私たちはって言葉を使っているのはですね、実はどういう意味かというとですね、それまではですね、例えばツロのところでもですね、その兄弟姉妹たちに、パウロが捕まるという予言が示されて、兄弟姉妹たちは止めたんですね。止めた人。でもパウロと一緒にいたチームですね、パウロと一緒に旅をしていたチームのメンバーはそこまでは加わらなかったんですね。でも今回ね、アガボという預言者、アガボは非常に信用されて、それで確実な預言をする。だからアガボがこうまで言うんだから、やはりこれはね、やっぱりちょっと大変なことだとやはり思ったんだと思います。そういうわけで私たちは、これはルカとか他のチームのメンバーたちも一緒になって、この土地の人たち、つまり
カイザレのメンバーも一緒になって、なんと何をしたかというと、パウロにエルサレムには登らないように頼んだと。パウロにエルサレムに、パウロさん、もうここまでね、はっきりとした予言が来てるんだから、この予言を尊重して、パウロさん、エルサレムに呼ぶのやめてください。エルサレムに危険が待ってます。あなたの命が危ないかもしれません。どうかやめてくださいというんですね。実は引き止めようとしたということですね。さあ、このことが実は今日の文脈からいくと、実は間違った決断、間違った思い、神様の御心に逆らうことを実はするということに実はなってしまっているということなんですね。で、まずはですね、ちょっと皆さんにですね、ちょっと質問しましょう。パウロはエルサレムに行くっていうこともちゃんと、御心として受け取っていました。しかし同時に、ナオメも待っている、苦難が待っているということも予告しました。なぜこの2つを神様は同時にやったでしょうか。なぜ2つを同時にやったでしょうか。普通に考えると、例えばそのね、ナオメが待っている、あるいはね、問題が、ね、待っているということは、ある意味そこに行かないように止めようとする予言だというふうに皆さん思うでしょう。普通に考えると。でもそういうものとして神様はこの予言を与えたいと思います。もしそうだったらちょっと矛盾しますよね。だからパウロに与えられた、あるいは兄弟姉妹としても与えられた、アガボにも与えられたこのような予言がなぜ与えられたか、皆さんその理由をちょっと考えてください。パウロを止めるために与えられたんでしょうか、それとも別の目的で与えられたんでしょうか。明らかに別の目的で与えられた。じゃあどういう目的で与えられた、どういう目的で与えられたと思いますか。そう、実は準備するために与えられた。パウロはエルサレムに向かう。そして、問題が捕まるということが起こるけど、でも大丈夫、備えなさい、ね、そういうことが起こったとしても、私はその中にあってあなたを守る、あなたを導いていくんだよ、ね、問題があるからといってそのことでひるんではいけない、ね、そうじゃなくて、そういう問題を一応あなたにあらかじめ言っておく、ね、日本語のことわざであるじゃないですか、備えあればそれは憂いなしなんですね。備えあれば憂いなしなんですね。実は予言の中にね、こういう、ね、種類の予言って結構あるんですよ。例えば皆さん今、まあね、このコロナウイルスの問題ね、ある意味すごい世界的な規模でね、結構やはりショッキングな出来事だとある意味言わざるを得ないと思うんですよね。ですけども、例えば黙示録を見ると、このコロナ騒ぎじゃどころじゃない、とんでもないですね、恐ろしいですね、災いが起こると予言してますよね。でイエス様も週末のことに関して予言してますよね。終わりの時にはこんなことが起こることって言ってますよね。なんで神様はそんなこと言ってるんでしょう。私たちを脅かすためですか。私たちをその週末からですね、逃すため、そんなこと言ってるんですか。違いますよね。そういう時が来るけれども、そういう時に向かって備えなさいという意味で予言してるでしょ。目を覚ましていなさい、こういうことが起こる、こういうことが起こる。でもそういうことをあらかじめお前たちに言っておく。だからそのことが来たからといって怯えるな、恐くな、ドタバタするなという意味でしょ、ね、つまり予言の中には実はそういう種類の予言もあるということです。だからパウロに与えられた予言は、こういうことが起こるけれども、でもそのことでドタバタするな、そのことで、ね、ビビるな、そのことで恐れるな、大丈夫、私があなたと共にいる、そういうことであるということなんですね。だから実は予言ということをですね、例えば与えられた時にですね、私たちが恐れにとらわれると間違った解釈することになります。正しい解釈をして予言というものを受け取っていかないといけないということですね。それから予言のミニストリーをね、してやはり気をつけなくちゃいけないことは、その内容がやはり神の御心にかなう内容としてしっかりとですね、受け取られていかないといけません、ね、肉の思い、あるいは不安とか恐れとかですね、そういうなんかの思いにやられてしまって間違った解釈してはいけないということを学ぶべきだなというふうに思いますよね。さあ、そういうわけで、パウロに与えられたこの予言、それは備えなさいという予言ですね。でパウロはそのことをしっかり受け取っているわけですね。なのにもかかわらずですね、ツロの兄弟、それからカイザレの兄弟、そしてチームのメンバーまでですね、こういう予言があったんですね。彼らはどうなっちゃったんでしょう。動揺したんですね。動揺
して何かを恐れるなんて。何を恐れたって知らないですか。パウロを止めようとした。それは表面的に言いますと、パウロを失いたくない、パウロを守りたいっていうね、人間的な愛っていうところから来たことかもしれませんね。そういう面はあるだろうと思うんですね。でも基本的には彼らの中にあったのは実は恐れなんですよ。パウロを失う恐れ。いや、パウロを失ったらどうしようっていう恐れ。つまりそれは自分の中にある恐れなんですね。自分の中にある恐れ。で、その恐れにとらわれちゃったので、パウロを止めなくちゃって思って止めようとした。でもそのことは実は神の御心に反することだったんですね。それが今日のところですね、重要なポイントだというふうに言っていいと思うんですね。で、パウロは彼らのそのね、引き止め工作ですね、エルサレムに行かないようにってですね、引き止めたその工作に対して何て答えたでしょうか。それが使徒の働きに戻り、21章に戻りますが、13節ですね。するとパウロは、あなた方は泣いたり私の心をくじいたりして一体何をしているのですか、ね、私はイエスの皆のためならエルサレムで縛られることばかりでなく死ぬことさえも覚悟していますと答えたとですね。でパウロはね、ある意味半分ちょっとね、もう苛立って怒ってというような気持ちも少しあるかもしれませんね。何やってんだあなたたちは。私をねくじけさせようとして、私がですね神様の御心に従うことを止めようとするなんて、あなた方こそですね間違ってるんです。私はねそういうような思いは一切ないんです。神様の御心に従ってエルサレムに行くんです。でもうよしねエルサレムに行ってそのことによって、縛られるだけじゃなくて、もしかしたら命の危険ね殉教するということもあるとしても、それでも実はそれでやっても覚悟してる。私は命をかけてやってるんだから、あなた方は何を、愚かなことをするんだというふうに言っているということであります。で私たちはこのパウロの選択とで、パウロの失ったら嫌だと、失うの怖いと思うようなですね、恐れ不安、そういうことにとらわれた他の弟子たちの選択のですね違いにやはり目を向けなければいけないというふうに思います。で皆さんも恐れすぎたら実は負けてしまう、恐れすぎたら間違った選択するということになると思うんですね。さあ、このこととですね非常に似たシチュエーションが生まれたところがねもう一つあります。これは非常に重要なですね、箇所ですのでご一緒に見ていきましょう。マタイの福音書16章、マタイの福音書16章の21から26です。マタイの福音書16章の21から26。さあ、ではそこをご一緒にまた読みましょう。こことても有名な箇所です。とてもでも重要な箇所です。ご一緒に読みましょう。マタイの福音書16章の21から26です。書きましたか。はい。その時からイエス・キリストはご自分がエルサレムに行って長老、祭司長、律法学者たちから多くの苦しみを受け殺され、そして3日目によみがえらなければならないことを弟子たちに示し始められた。するとペテロはイエスを引き寄せていさめ始めた。主よ、神の御恵みがありますように、そんなことがあなたに起こるはずはありません。しかしイエスは振り向いてペテロに言われた。下がれサタン、あなたは私の邪魔をするものだ。あなたは神のことを思わないで人のことを思っている。それからイエスは弟子たちに言われた。誰でも私についてきたいと思うなら自分を捨て自分の十字架を追い、そして私についていきなさい。命を救おうと思う者はそれを失い、私のために命を失う者はそれを見出すのです。人はたとえ全世界を手に入れても誠の命を損じたら何の得がありましょう。その命を買い戻すのには人は一体何を差し出せばよいでしょう。実はこの箇所と今回のパウロのこの箇所は非常に類似しています。何となくわかりますか、ね、ここではイエス様とペテロの会話です。そしてイエス様とペテロ、そしてペテロを代表する弟子たちという関係の中で起こったことです。ここではね、イエス様がやはりパウロと同じようにエルサレムに登る、私はエルサレムに登るっていうふうに言ったわけですね。でそのエルサレムに登って何をするか、どうなるかということをはっきりと予告しました。
彼の場合は実は長老や最初は立法者たちにから多くの苦しみを受けるだけじゃなくて、今度はより明確にはっきり殺されるという予告ですね。そして3日目によみがえらなければならないことを弟子たちに示し始められたというんですよね。でこの予言は実はパウロに与えられた予言よりもさらにある意味深刻です、ね、イエス様は殺されちゃうんだという予言ですね。で彼にとって3日によみがえるなんてことは全くね意識の中にないんです、ね、そのことのそういう概念は全くありませんから、彼らに残ったのはイエス様はですね、で最初たちにね捕まえられて殺されちゃう、うわどうしようという思いになったと思うんですよね。でなのでそれを聞いたですね、彼らはね驚いてびっくりして不安になってどうしようって思ってですね、そこでペテロがですね、ペテロは常にこういうね行動する傾向ですね。おちょこちょいですぐ先走っちゃってですね、彼は ADHD なんだと思うんですよね。ペテロがですねすぐこう言います。するとペテロはイエスを引き寄せていさめ始めた。主よ、神の恵みがありますように、そんなことがあなたに起こるはずはありません。そんなバカな何言ってるんですかイエス様っていうわけですね。イエス様死ぬなんてそんなバカな、ね、3日目によみがえる、そんなことは彼らはペテロには全く理解できないんですから、多分死ぬ、殺されて、ね、死んでしまうということはものすごく大きいことですね。彼らの心を締めたというんですね。でそういうペテロはですね、そんなバカなことあるはずないじゃないですか。あなたは神の国をこの地で打ち立てるために来られたメシアではないですか。メシアがなんで最初は立法者たちに捕まえられて殺されるんですか。そんなバカなことはありもんですかところに言ったわけですね。でも彼の中にあったのは何でしょう。イエス様が殺されたらどうしよう、不安ですよ、恐れ。それが彼の中にあったはずなんですね。でそれに対してイエス様がおっしゃった言葉、強烈ですね。皆さんこの言葉を聞いてすごく強烈だと思いませんか。イエスは振り向いてペトロに言われた。下がれサタン、あなたは私の邪魔をするものだ。あなたは神のことを思わないで人のことを思っている。非常に強烈なですね、お言葉を使ってですね、下がれサタンと言いました。下がれサタンというのはペテロがサタンだという、そういう意味ではありませんよね。それで下がれサタン、ペテロを使って働くサタンよ下がれ、そんなふうに意味を込めて言っているんだろうと思うんですね。でペテロの中に実は強烈にサタンが働いた。どういうふうに働いたんでしょう。あなたは私の邪魔をするものだ。サタンは私の邪魔をするものだ。でペテロはそのサタンにですね、ある意味惑わされて邪魔をする手先のようなことを言ってるんだ、そういうことですね。そしてあなたは神のことを思わないで人のことを思っている。あなたは神のことを思わないで人のことを思っている。サタンがペテロの背後に働いていたのはそのサタンに対して言った言葉という解釈もできますし、あるいはペテロ自身に言ったというふうに解釈することも可能。どちらかというのは可能だと、両方という面もあるかもしれません。でもいずれにしてもですね、あなたは神のことを思わないで人のことを思っているという言葉になったんですね。これどういう意味でしょう皆さん。あなたは神のことを思わない人のことを思っている。ペテロがこういうことを言った。それはペテロが自分のことしか思ってなかったということですね。ペテロはどんなことを思ってたでしょう。いやペテロが実際にイエス様についてきた一番大きな理由は何かというと、実はイエス様は神の国の王様になる。でダビデ王国を再興してくださる、そういうメシアになるというふうに信じていましたね。そしてついてきました。そしてイエス様が王様になったならば、自分はそのイエス様の弟子ですから、一番弟子ですから、多分彼は私はお大臣になると思ったりするんですね。でそういう争いがね、弟子たちの中にあったという書いてありますよね。ヨハネとですね、ヤコブがですね、お母さんに連れられてですね、イエス様、あなたがですね、王様になったら、この2人の息子たちを大事にしてくださいって言ったというね、そういうエピソードがありますね。つまり、そのようなレベルの話なんだよね。だからペテロはですね、イエス様が殺されたら、王国なんかできるはずないし、王国できなかったら、俺はどうなっちゃうんだろうというふうに思ったということでしょうね。だから、ペテロが考えたことは、実は自分のことしか考えてなかったんですね。で、イエス様を失ったら、自分の欲は満たされない。イエス様を失ったら自分はどうなるだろうと不安、恐れです。それが人のことを思っているという言葉につながっていると思いますね。そしてさらに付け加えてですね、
大切なことを24節から言っていますね。それからイエスは弟子たち、今度は弟子たちに言いました、ね、ペテロの代表の弟子たちみんなにこのことを言ったんですね。誰でも私についていきたいと思うなら、自分を捨て自分の十字架を追い、そして私についてきなさい。命を救おうと思う者はそれを失い、私のために命を失う者はそれを見出すのですというふうに言ったんですね。つまり弟子たちのですね、弟子としての心構えですね。あなたたちは私の弟子となるんだったら、自分を捨て自分の十字架を追って私についてきなさい。これはどういう意味でしょう。自分の中にある自己保身の肉、自分の欲望を満たそうとする肉、自分の中にあるですね、自分を第一にするというですね、そういう生き方、あるいはそういう自分、いつでも自分中心に生きてしまう、そういう自分の中にある罪の性質をそれが肉の性質と言ってますよね。その罪の性質を捨てる、そして十字架につける、つまりそれは殺す、自分の肉の思いを殺す、捨てて私についてきなさいというふうに言ったわけですね。で、自分の命を保とう、自分の命を救おうと思う者はそれを失うと言っています。それはどういうことかというと、あくまでもですね、自分の欲望、自分の何かのためにイエスを利用して、自分がいつも中心で、神様じゃなくて自分が中心、そういう意味で自分で自分の命を救おうとするような生き方をする者は実は救われないんだ、ある意味。そういうような生き方、そういうような考え方で、イエスの利用しようとするようなそういう現世ご利益的な考え方、そういうことをで生きていたら、その信仰はダメだよ、その信仰では救われないよ、ね、誠の命を損じるようなことになりますよ。自分で自分の命を救おうと思ってですね、そのように、イエス様と関わる者はそれを失うんです。その代わり、その逆に私のために命を失う、ね、神様が私のために、イエス様は私のために死んでくださったんだから、その愛に応えて私も命を神様に捧げていく。神様が命を守ってくださるんだから、その命を全部神様にお預けして、自分で自分の命を守ろうなどという言い方をやめて、神様を信頼して神様に全部捧げていく、そういう言い方をするならば、その人たちは命を得るのだと言っていますね。そしてさらにまとめてですね、人はたとえ全世界を手に入れても誠の命を損じたら何の得がありましょう。その命を買い戻すのには人は一体何を差し出せばよいでしょうとまとめておられるんですね。人間の一番の問題、人間の罪の一番の問題は何でしょう。人間の罪性って一体何でしょう。それはね、自己保身、自己防衛です。自己中心、自己保身、自己防衛。自分の命を守ろう、自分の命を長らいたい、自分の命を失いたくない、そういう思いから来る性質、これが実は現在と言われるものですね。人間の罪の性質がそこに表されています。で、そういうことが一番罪深いんだということを深く悟って、その罪を悟って、この私の自己保身、自己防衛のためにイエス様が死んでくださった。自己保身、自己防衛で生きていくからっていろんなことで罪を犯すわけじゃないですか。ね、人を傷つけたり、神様を傷つけたり、いろんなことをしてしまうわけじゃないですか。そういう罪深い性質、また実際にその性質が生み出したいろんな罪のためにイエス様は全部十字架にかかって死んでくださった。そして罪を全部あがなってくださった。命を丸ごとあがなってくださった。そのことを感謝して、イエス様ありがとうございます。私の罪のこの全てをあがなってくださった。性質も含めて全部あがなってくださってありがとうございます。あなたにあって私は完全に許されます。感謝です。言って、その神様の愛に感動してですね、悔い改めてイエス様を信じます。これからイエス様に従います。イエス様に自分の命を預けます。これが本物の信仰ですね。ですからこういう本物の信仰の中にですね、私たちは絶対にいないといけませんね。どうか皆さんの中ですね、現世ご利益的な自己防衛、自己保身のために信じる信仰、そういう壁をですね、ぜひ打ち破ってください。それは偽物の信仰になります。で、そういうところにとらわれている限り、実は私たちは神の御心に従うことができないということになると思います。結局は恐れ、不安、そのようなものにとらわれて、そして神様が喜ばれないような決断、選択をしてしまうんですね。まさにそれがですね、今日のですね、パウロの出来事の中に表されています。パウロは本当に神様にですね、捧げきっていた。そして神様に信頼しきっていた。任せきっていた。そして神様の御心を大事にして生きる。
ということを常に選んでいった。そしてそのことによってですね、彼は自分が守られ続ける。そのことによって彼は祝福を受け続けるし、祝福を流し続けるということを分かっていたですね。だから常に彼は自分の肉を殺して、自分の思いを殺していたんですよね。だからエルサレムに行くということに関しても、パウロの中に不安がなかったと思いますか。ね、行けって言ったんですけど、でも同時にね、エルサレムで、ね、波を待ってる、苦しみを待ってると予言されたでしょ。だからパウロの中に不安はないですか。あるでしょうね。でもあるけど、でもそのこともちゃんとあらかじめね、神様を示してくださって、その不安に打ち勝つように、私はちゃんと僕が生きなさいと言われていたと思うんですね。だからその自分の中にある不安や恐れを全部殺して、ね、それで旅のチームや他の周りの人たちがね、みんなしてですね、行かないで行かないでっていうね、そういうですね、誘いにも乗らなかった。だから彼のですね、エルサレムをですね、阻止しようとした人たちのその行動は結局御霊ですか、サタンですか。わかりましたね。実は御霊じゃないんですよ、ね、彼らを、ね、を促してパウロをね、エルサレムを止めようとしたのは御霊じゃないです。サタンですよ、実は。残念ながら、ね、まさにこのペトロに言うとね、サタンといった言葉を当てはめざるを得ないようにですね、そういうことをしてたということです。よろしいですね。さあ皆さんも恐れや不安にとらわれすぎるとサタンにやられますよ。足元を救われるんだということですね。コロナウイルスね、これも恐れすぎたらやはり足元を救われる可能性があると思いますね。気をつけましょうね。でコロナウイルス、危ない、もう怖い、じゃあもうね、人のゴミのところにいたらね、うつるかもしれない、じゃあやめようってことになってね。で最終的に例えばどうなっていくかというと、じゃあ礼拝も怖い、やめようってなると思いませんか。場合によってはね。そんなふうにしてですね、やはりあまり恐れすぎると神様の御心を話しますような決断をする可能性があると思いますね。もちろんですね、私たちの教会でも、メールをね、皆さん流しました。で、一応の予防はします、ね、一応の予防はします。そして、人間としてできる範囲のことはします、ね、でもその後は何に任せるんですか。その後は神様に任せる。神様が私たちを守ってくださる。だからそのことを信じてですね、行動していただきたいというふうに思うんですね。で、私はキム・ハジュンさんのですね、証しを聞いてですね、驚きましたね。皆さんも読みましたか。今中国でコロナの時があるので、その前の SARS の問題ですね。SARS 事件の時にキム・ハジュンさんがね、駐大使ですね、大使としての権限でですね、中国にいる韓国人たちをですね、一斉に引き上げる、退避勧告を出さないというね、決断を迫られた時があったそうですね。で、その時ですね、彼は神様に祈ったそうですね。で、祈ったら神様こう言ったんですね。驚くべきことを言ったんですね。お前は駐大使として退避勧告を出してはならないと言ったんですね。で、それを聞いた時ですね、ハジュンさんはもうびっくりして、そんなことをしてですね、韓国人がですね、中国でですね、SARS になったら責任問題になります。大変なことになります。それでもいいんですかみたいなことをね、神様と会話したということが書いてあります。でもその会話の中でさらにですね、神様がおっしゃった。そんな退避勧告を出すな。私が中国にいる韓国人が一人も SARS にかからないように守るって言ったんですよね。驚くべき宣言を神様にしたなというふうに思うんですね。で、結局そのように宣言した。で、だから退避勧告を出すのではない。で、あなたたちは中国にとどまって中国をサポートしなさい。中国を支援しなさいというふうに言われた。なので、彼はその神様の聖霊の御声を聞いてですね、それを受け取って決断して退避勧告を出さなかったそうです。で、出さなくて、で、結果的にどうなったか。実は中国にいた韓国人は誰一人 SARS にならなかった。他の国々の人たちでかかった人はたくさんいたようですが、でも韓国人は誰一人 SARS にならなかったという奇跡が起きたわけです。そうですね。で、そのことが中国中に広がってですね、SARS にならないためにはキムチを食べればいいという噂が広がったそうですね。で、キムチを食べればですね、キムチにはパワーがあって、ウイルスに勝てるというですね、噂が広がったそうです。で、そのことをきっかけにですね、韓国からのキムチの、輸出量がべらぼうに増えたんだそうです。
まあ嘘みたいな本当の話だそうですね。でも私はそれを聞きながらですね、思ったんですね。あ、神様はウイルスをも支配していらっしゃる、ね、神様は全宇宙の支配者でしょ。全てのことを支配していらっしゃるでしょ。だからウイルスだって当然支配してるわけじゃないですか。これのウイルスだって支配しておられるということですよね。だから神様が私たちを守ってくださると私は信じますけどね。私は、人間的に例えばできることですね、予防策はします。でもそれ以上は実はできないでしょ、皆さん。だからもしね、あまりにも恐れてたら、結局恐れすぎたら結局どうなります？皆さんは何をするしかなくなります？一歩も家から出れなくなります。わかります？恐れにとらわれすぎたら一歩も家から出れなくなります。何もできなくなります。まさにこれはね、ある意味悪の罠になり得るということですね。ですからあまり恐れすぎないようにしましょうね。で、皆さんね、私よりも若いからあんまり恐れなくていいです。80代くらいだとね、なんか死亡率が上がるとね、十何%であるんですからね、こんなことで80代以上はいません。で、70代というとね、私と家内と、そうだね、富子さんくらいしかいないですね。だからね、この私たち3人だけが恐れていいです。まあ半分冗談ですけどね。で、私はね、基本的にね、あんまりウイルスを恐れていません。なぜかというと、ウイルスをやっつければいいわけですから。免疫力を高めればいいって皆さん知ってるでしょ。だから免疫力が高い人はウイルスにやられないというふうに明確に出てるんですよね。だから若い人たちはほとんど大丈夫ですね。で、私はウイルスを、ね、やっつける方法として、個人的に私がですね、使っている方法があります。それは今までですね、私は20年、30年、40年、実は風邪になって風邪をこじらせたことがありません。だからインフルエンザになってインフルエンザでこじらせたことがありません。風邪になったことは何度もあります。でも風邪になってもね、すぐにやっつけることができる方法を私は持っています。それがですね、熱湯療法です。ゆでだこ療法です。実は私は風邪をひいたりすると、ね、もうすぐにお風呂に入ります。熱湯に入ります。で、熱湯に入って実は風邪とか起こると皆さんの体の反応が起きますよね。それが熱が出るということです。何のために熱が出るか知ってますか？何のために熱が出る？そう、ウイルスを殺すために熱が出るんだね。つまり発熱する、それは体の防御反応ですね。熱が出ると何が起こるかというと、免疫力が高まるんですよ。皆さん、熱を出すというのは体が実はウイルスを追い出す作業なんですね。だからそういう時にですね、熱冷ましなんかね、飲ますと熱が下がっちゃうじゃないですか。熱が下がるからいいように思いますけど、実はウイルスに戦う力を与えちゃう。ウイルスが実は増殖するチャンスを逆に与えちゃうんです。だから実は今はね、医学の常識が変わりましたね。だから熱が出てきたら、それはウイルスを追い出すために体が反応して戦っている。だから熱をむやみに下げてはいけないというふうにもうなってるんですね。あまりにも高熱になるとちょっとね、弊害が起きるので、そういう場合に下げますけど、そうじゃなければ熱を下げないですよ。ね、で、私はね、いつも風邪になったらもうすぐに熱湯に入ります。そして短時間ですね、体力を消耗しないようにね、短時間で熱を加えます。体に熱を加えます。そうすると熱が加えられると、実は私の体温が上がります。で、体温が上がって、それで汗が吹き出るようなところまで行きます。でもそうやってね、熱を加えると私の中のウイルスへの抵抗力が、免疫力が上がるんです。格段に上がるんです。で、結果として私はいつもそれを何回かやると、もうケロッと風邪になります。これは私のですね、療法ですけど、皆さんもね、よかったらぜひやってくださいといいと思いますね。体力がない場合はちょっと危ないからね、気をつけたらいいですけど、また水をしっかり飲んで水分を取って、そしてそういうことをやるとね、もうてきめんで治ります。だからね、私の自慢は今まで、40年くらいですね、いろんなところで奉仕をしてきたでしょ。で、歌手として歌ってきたでしょ。で、歌手として歌ってきて、私の自慢は一度も今までステージをダメにしたことがないです。風邪でステージをやれなかったことはありません。なぜでしょう。いつでもこの温熱療法、熱湯療法で常に治しているからです。そして必ず本番に穴を開けたことはありません、ね、ですから、も
しかして私がね、今度コロナウイルスにかかったら、もうこれですぐにやろうと思ってます。ネット療法でウイルスを追い出す、免疫力を高めて、もちろんね、栄養を例えばあるものを食べるとか、静養するとか、そういうこともしますよ。ね、同時にこのネット療法を使って、私はもう3、4日でやっつけて、すぐ元気になると思っています。で、多分成功するだろうというふうに思っています。ですからね、あんまり皆さんもね、怖がりすぎないようにしましょうね。神様が私たちに与えてくださった体のですね、健康維持の免疫力ですね、これは非常に素晴らしいものですね。ですから私たちがその免疫力さえしっかり高めるように治療すれば、基本的に私はウイルスにも勝てるというふうに思いますね。さあ、ちょっと余談となりましたけどね。さあ、皆さん、悪魔の罠、今日覚えてください。悪魔が一番私たちにかける罠、それは何でしょう。エペソ書、パウロがですね、エペソに書いた手紙の中にそのことが明確に書かれています。エペソ書の4章。ご一緒に、ここ何度もね、読んだのでね、皆さんもしっかり覚えてくださいと思います。で、ここも今日の話と関わっていくと非常に重要です。ご一緒に読みましょう。エペソ書4章の26から32までですね。しっかりと改めてまた読みましょう。エペソ書4章の26から32までです。はい。怒っても罪を犯してはなりません。日が暮れるまで憤ったままでいてはいけません。悪魔に機会を与えないようにしなさい。盗みをしている者はもう盗んではいけません。かえって困っている人に施しをするため、自分の手を持って正しい仕事をし、骨折って働きなさい。悪い言葉を一切口から出してはいけません。ただ必要な時、人の徳を養うのに役立つ言葉を話し、聞く人に恵みを与えなさい。神の聖霊を悲しませてはいけません。あなた方は贖いの日のために聖霊によって勝因を押されているのです。無慈悲、憤り、怒り、叫び、そしりなどを一切の悪意とともに皆捨て去りなさい。お互いに親切にし、心の優しい人となり、神がキリストにおいてあなた方を許してくださったように互いに許し合いなさい。ここにですね、悪魔の罠が書かれています。悪魔は何に働くんでしょうか。それが26節ですね。怒っても罪を犯してはなりません。日が暮れるまで憤ったままでいてはいけません。悪魔に機会を与えないようにしなさい。さあ、ここで聖書が私たちに傾向していること、悪魔が私たちの中で働く一番大きな部分なんでしょう。それは私たちの中にある感情です。私たちの中にある感情の部分、ここでは怒りという感情の部分に働きます。で、今日の話では何という感情の部分でしたか。恐れ、不安です、ね、私たちの中に、私たちは人格の3要素ってありますね。理性、感情、意志、で、悪魔が一番働くところ、もちろん全ての面で働くと言ってもいいですけど、同時に一番悪魔が私たちの弱点として狙うところ、これは感情です。私たちの感情に働く。で、その感情の中に怒りもあれば、恐れもあれば、不安もあれば、孤独もあれば、いろんな思いがあるわけですね。で、もちろん良い感情もありますよ、ね、喜びの感情だったり平安の感情だったりね。で、良い感情の中に、悪魔が働くということではありません。それによって私たちの中にある悪感情、私たちの中に出てくるですね、恐れや不安や怒りや裁きやですね、そういう憎しみやですね、妬みやですね、そういう種類の悪感情の中に悪魔が働くということです、ね、そしてその感情の中に何を注ぐ、油を注ぐのです。私たちは悪感情の火種を持っています。で、何かがですね、ことがその例えば不安なる不安がわーっと広がってしまって、その恐れなる恐れが炎上するでしょ。例えば怒りもそうですね。怒りの感情がわーっとですね、炎上するようなことが起こる。そうするともうそれにとらわれて、それに支配されてしまう。このようにですね、私たちの中で悪魔が一番働くところはこの悪感情なんです。これは非常に危険です、ね、その悪感情にですね、炎上した感情に振り回されてしまってですね、そして間違った決断、間違った行い、間違った行動をとってしまうんですね。そのことを私たちは本当に気をつけなければいけません、ね、そういうことをしないために何をすればいいって書いてありますか。
悪い言葉を一切口から出してはいけません、ね、ただ必要な時に人のところを養うのに役立つ言葉を話し聞く人に恵みを与えなさい、言葉を気をつけなさいと言ってますね。神の聖霊を悲しませてはいけませんですね。そしてその中で特に31と32がね、絶対に私たちがしなければならないことです、ね、無慈悲、憤り、怒り、叫び、そしりなどを一切の悪意とともに皆捨て去りなさい、ね、一切の悪意とともにみんな捨てなきゃダメですよ。私たちの中には肉の思いを全部捨てない、十字架につけて殺さないというんです。いいですね。自分の中に悪感情、ね、に正当性を与えてはいけません。悪感情は悪魔に用いられるだけです。悪魔によってですね、炎上させられてですね、その奴隷にされてしまうだけです。そのようなことに絶対なっていません。そのためにはそういう悪感情が自分の中に出てきたら、もう必死になって捨てるんです。告白して捨てるんですね。そうしないと悪魔にやられます、ね、告白して捨てて処理しないといけません。そしてその次、その後ですべきことは、お互いに親切にし、心の優しい人となり、神がキリストにおいてあなた方を許してくださったように、互いに許し合いなさい。許し合うことです。で、許すときに絶対したのが、キリストが私を許してくださった。だから、あの人を許します。ね、例えば私たちは人間関係でね、必ずトラブルことが起こるんです。ね、お互いに何言ったってことでね、傷つけられることが起こりますよね。で、そのことが火種になります。で、そのことにとらわれていくと、それが炎上してしまってですね、人間関係が破壊されますね。これがね、悪魔が一番喜ぶようなですね、関係の破壊工作です。そういうものに絶対にやられてはいけません。そのためには、私たちはそれを常に捨てるだけじゃなくて、そこでそのようなことを言ったね、相手を許すってことです。許すことを絶対選ばないためです。許していくために、イエス様の十字架を仰がないといけません。イエス様の十字架を見てですね、イエス様が私の許してくださった。だから私はあの人許さなくちゃ。もう裁いていくのは罪だ。許しますとちゃんと告白して、そして処理していくんです。それが実は私たちが悪魔の罠にはまらない方法です。残念ながら今日ですね、パウロを止めようとした人たち、残念ながら彼らは悪魔の罠にはまったんです。ね、パウロの行動を妨げようとしました。でも彼らはね、そのことがですね、悪魔の罠だと思わずにやってるんですよ。ね、ついつい不安と恐れが内側にあって、あるいはパウロを守りたいというのはね、ある種の人間的な薄っぺらな愛情だったかもしれない。そういう思いもあってですね、止めようと思ってる。でもそれはですね、実は背後に悪魔が働いたことだったんですね。だから私たちもそういうふうなね、罠にかけられることがあります。だから気をつけましょう。いたずらに恐れすぎてはいけません。常に神様が私たちと共にいてくださって、私たちを守ってくださるのです。だから私たちがすべきことは、自己保身を大事にするんじゃないです。自己保身はしてはいけないです。だって神様の国とその義とを大事にする。自分の欲望を大事にする。これもダメです。そうじゃなくて、神様の願い、神様の思いを大事にして、その思いに仕えていく。献身していく。そのように選んでいきましょう。で、そうすると、神様はそのことを本当に喜んでくださって、その人に聖霊を下す。聖霊の力、聖霊の満たしをしてくださる。そして素晴らしいですね、神様の御業を起こしてくださるというふうに思うんですね。先ほどキム・ハジュンさんのこと言ったでしょ。でもキム・ハジュンさんのことで、もし神様がですね、絶対体格を出すなと言った。でも彼が恐れにとらわれた。実はそれに従えなかった可能性があったんですね。で、その彼の恐れって例えば何でしょう。中国大使としてですね、責任を問われるとかね。もしSARSでね、罹患する人が出てきたら、自分はですね、責任を取らされてですね、自分の人生はダメになっちゃうね。中大使のように今までの栄光はですね、全部失ってしまう。そんな恐れにとらわれた部分がなかったと思いますか。あったんじゃないですかね。そういう恐れにとらわれてしまって、神様の御心に従わない決定をしたら、どうなったでしょう。そしたらね、私は思うんですね。そういう決定をしたら、神様が韓国人の中から罹患者、SARS にかかる人が起こされた可能性があるんじゃないですかね。そんな気がしますね。でも、SARS にかからないよ、私が全部守る。だから心配するな。私を信じて
私の決断、私の指示に従いなさいと言った。でそのことを彼は信仰を持って受け取ったんですね。神様は絶対ウイルスさんも、制御する神様が偉大な神様だから、その神様の言うことを信じて、そしてそのようにしますとやったからこそ奇跡が起きたではないでしょうかね。私たちもそんなですね、奇跡を体験できるようなですね、そのような歩みに行きたいなというふうに思いますね。では最後にイザヤ書の41章のところをちょっと読んで終わりたいと思います。イザヤ書の41章、このイザヤ書の41章の8節から14節、素晴らしいお言葉ですね。私たちはこの言葉をね、しっかりと受け取って恐れにとらわれないようにしましょう。悪感情にとらわれないようにしましょう。いいですね。では8節から読みましょう。はい。しかし私のしもべイスラエルよ、私が選んだヤコブ、私の友アブラハムの末よ、私はあなたを地の果てから連れ出し、地の遥かなところからあなたを呼び出していった。あなたは私のしもべ、私はあなたを選んで捨てなかった。恐れるな、私はあなたと共にいる。たじろぐな、私があなたの神だから。私はあなたを強め、あなたを助け、私の義の右の手であなたを守る。見よ、あなたに向かって生きり立つ者は皆恥を見、恥ずかしめを受け、あなたと争う者たちはないもののようになって滅びる。あなたと言い争いをする者を探してもあなたは見つけることはできず、あなたと戦う者たちは全くなくなってしまう。あなたの神、主である私があなたの右の手を固く握り、恐れるな、私があなたを助けると言っているのだから。恐れるな、虫けらのヤコブ、イスラエルの人々、私はあなたを助ける。主の蜜げ、あなたをあがなう者はイスラエルの聖なる者。アメン。皆さん、これが神様がね、私たちに言っている約束です。神様は私たちに言っています。恐れるな、立ち止まるな、私はあなたと共にいる。私はあなたを選んだ。そしてあなたを通して私の栄光を表す。そういうふうに思っています。だからこの神様の約束を信じて、愛と力を信じて恐れないようにしましょう。私たちの内側に出てくる悪感情にやられないようにしましょう、ね、私の内側にある悪感情を全部捨てて御霊に満たされた器になり続けていこうではありませんか。聖霊がそのように今日も語ってくださっています。受け取りましょうね。お願いします。